はい、おはようございます。おはようございます。今日は何の作業ですか？今日はちょっと自分はエアコンの取り付け作業をやっていきたいと思います。はい。で、なおさんは？私は今日はエアコンの取り付け作業は配管と配線でできない作業なので、ちょっとあっちの入り口の方にですね、フルレンガがずっと積んであるんですけど、それを活用したくて、ここの通路と畑の境にレイズドヘッドって言って、ちょっと背の高い畑というか、を作ろうと思って、今直樹さんにちょっとお手伝いしてもらおうとしてたところですね。はい。両方やりつつだね。そうですね。はい。じゃあ今日はそういう感じで進めていこうと思います。はい。はい。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ジンくんは参加してないけどすぐそばにいました。毛づくろい中ですね。うちらが外にいるとジンくんも外にいるからね。ずっといるね。ね。中にいれば中にいるしね。ついて歩いてます。監督してる。杭を打ったので、合板をですね、このちょっと合板足りないんで3面にまず貼っていこうと思います。で、今日はこっちの道路側をレンガ積みしていくのが目標になりますね。ここ長さがだいたい3640あります。で、まずこの合板を40センチ幅に切ってきたので、ここに2枚貼って、あとは倒れないようにこっちの端と奥側の端ですね、L 型になるように支えを留めていきます。これでとりあえず骨組みはできましたね。で、これで何をしたいかっていうと、この枠に沿って余ってる古いレンガですねを活用してレンガ積みをして、1号のレイズドヘッドを作ろうと思います。で、レンガはですね、古民家の入り口のここに山積みになってるので、これをちょこちょこ移動してモルタル使って積み上げていきたいと思います。直樹さんはエアコンを設置中でヘルプをお願いできないので、ひたすら猫で運ぶしかないですね。はい。それじゃあ取り付け準備整ったので、このプレート水平取って取り付けていきたいと思います。こっちの左側の方に配管を通す穴あるんで、プレートを取り付けます。プレートの方にこう上の端まで 65mm、 横は 110mm っていうような感じでプレートに書いてあるんで、これを基準に取り付けていきます。あと本体からちょっとこう隙間が、天井の部分隙間を空くようにしてっていうようなのもあるんですけど、十分隙間を空けてやるんでいけると思います。では最初ここですね、ここの中心のところを引っ掛けるためのビスを打っていきたいと思います。大体プレートの位置できたので、軽くはめてみますかね、本体。イメージはこんな感じですね。ちょっと見栄え良くするために、ここのところにジョイントの部分をつけました。なんか専用の丸いやつあるんですけど、ちょっと壁との距離が近すぎて取り付けられないんで、
今回はジョイントのやつを設置しました。あとは隙間の部分はエアコン用の粘土、それをこうやろうかなと、そんなイメージです。かっこいいですね。これあれだね、塗装したくなっちゃうね。おー、タイヤがでかい。あ、すごー。かっこいいね。かっこいい。うん。開け方がね。そうだね。反応開きなんだね。銃撃でも受けるんですか。大統領ですか。これはどこの国ですか？アメリカです。アメリカの GMC バンデューラ。これの子会社グループ会社のシュイビーバンダカっていう名前になるのかな。同じ型で名前が変わると。まあライトの背中前もちょっとおお。ソファーベッドみたいな。すごいね。中のかっこいいね、これ。パネリングが。いいね。ウッド調じゃなくてちゃんとウッドでね。そうだね。私ウッド調はあんまり好きじゃないんですけど。なんだ。ちゃんとした木はやっぱかっこいいね。本当だ。上ついた。上がすごいね。おしゃれな。おしゃれなんだよ。夜やればそうですね。そうですね。周りも出てくるっていう。しかも間接照明的な。間接照明ある。すごい。古民家の画角にこいつがいるってなんかすごいな。これ今ソファーみたいになってるけど、フラットのベッドになるんですね。これ電動で動くんですか？やば。すごいじゃん。すごすぎる。すごいですね。かっこいいな。ていうかやっぱドアの厚さがすごいね。はい、じゃあちょっとずつですね、移動していきたいと思います。はい、とりあえず猫3回分移動しました。ここら辺の下が若干なくなりましたかね。思ったより結構量ありそうです。そこの方にあったので結構雨とかでですね、水分染みてるとは思うんですけど、念のためさらに水かけておきました。これで今度はモルタルを練って合板に沿うように並べてってみようと思います。電動で混ぜることにしました。なのでちょっとずつ作りながら様子見ていこうと思います。でモルタルがセメント1に砂が3で、水は適量と書いてました。適量が一番むずいです。詰めますかね。積み木っぽくて面白そうで。面白くはあるんだけど、ちゃんと靴とかな。なんかくっつかなさそうな雰囲気が。せめてね、さておきじゃなければ。横置きならって。横置きなら。どうにかこうにかって。外れなきゃいいっていう。あとはもうあれだよね。後から指でこうやって足していくしかない。割れたところ。どうですかね。可愛いんじゃないかなと思うんですけど、
あとは小それで崩れないかどうかっていう問題ですね。はい、モルタル練ったのが2回目なくなりました。結構形が見えてきましたね。まだ3段なので低いんですけど、あと 1,2 段ぐらいずつ固まった後でまた積んでいこうかなと思ってます。はい、大体の準備できたんで、今度は配管と配線ですか、セットものになります。フレア配管セット7メートルのやつを購入してきました。ドレーンホースの方、右左をつけれるんですけど、左側の方につけてるんで、ここつなぐような形。はい、配線と配管通していきます。配線の配管通したんで、今度は接続ですね。最初に配線の方接続していきたいと思います。ケーブルは、2mm 三芯ですね。それを通して、ここでこう押さえるっぽいんで、そこまではシース残してですね。向き量が 15mm とここに書いてます。そしたら、ケーブルの色を合わせて接続していきます。はい、ここにちょうど穴があるんですけど、こちらの方から導線上についてるような感じになれば OK ですね。で、あとはここで止める感じです。じゃあここ止めて蓋してという感じになります。はい、次は配管ですね。中古品なんでこういう風にズバッと切ってで塞いでるような感じになります。多分新品だとこういう風にちゃんと蓋してあるんじゃないですかね。でここを2つ外してっていう形になります。はい、そのじゃあ配管接続していきます。親戚の電気屋さんからですね、お借りしてきたやつなんですけど、トルクスパナ、スプアナともまた違いますけど、こういうのがあるらしいんで、これで締めていきたいと思います。で、ナット側の方を締め付けます。はい、これでトルクかかりましたね。手締めで引っかかりがないように最初は締めます。なるほどね。はい、これでトルクかかりました。もう一回。はい。こんな感じで巻いていきます。はい、大体巻き終わったんで、とりあえずこのまま突っ込みますかね。外に出してから巻いていこうかなっていう感じです。曲げる時に巻いてあるとちょっと厳しそうなんで、先にこれでもう設置してしまおうかなというところです。入ったよ。
と長いんですけど、まあくるっと回してやってます。で接続した後にいい感じにこう合わせようかなっていう、そんなつもりでいましたと。軽くかかりました。はい、下も OK です。はい、これすごいよ。真空引きをして15分経ちました。ここのバルブの方を閉めた状態ですね。でゲージが今マイナス 0.01 になってるんですけど、これが10分間放置してゼロ側の方に行ってなければ配管は真空のまま保たれているということで、ガスを充填することができますね。とりあえず10分間これで放置したいと思います。これで接続完了です。ここの導線が見えてれば OK ですね。接続完了です。はい、10分経ちました。ゲージ触れてないようですね。これで真空復帰は OK です。そしたらこちらのバルブをオープンからロックの方に回していきたいと思います。はい、これでここのバルブが閉じて、ここの配管だけが真空の状態になってますね。でこれを外しても問題ないという感じになります。これでプシューっていったらやり直しです。大丈夫そうです。大丈夫そうですね。よかったよかった。トルクかけて閉じてる状態ですね。そしたらガスを送ります。ガス漏れしてないかどうか確認します。これで充填した状態で、これ何？これは洗剤、中性洗剤、これをかけると、ここからこう空気なりガスが漏れてるとグーって膨らんでくる。ブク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 。タイヤの空気漏れ探す時に使うようなやつ。変化はないね。変化はない。でこれでもうガスが室外機から配管に送られて全部に入った状態になります。はい。そしたら閉めて、蚊が飛んでる。これで OK ですね。でここだけの断熱とかは後で、ちょっと時間がないんで今回は次ということで、はい OK です。はい、エアコンのリモコンはなかったので汎用リモコンを買ってきたんですけど、設定コードを上から順にやって06でようやく OK でした。なかなかね嬉しいやつだ。で運転。おめでとうございます。おめでとうございます。ついに次エアコンが動きましたね。ただあとは冷えるか問題だからね。まあ確かにね。はい、お疲れ様です。はい、お疲れ様でした。無事2日間の成果が出ましたね。そうだね。1日目はエアコンをばらして掃除して、2日目はちょっと初めての設置という感じで、そうですね。はい、やってみました。ここ2階だからちょっと大変でしたけど、そうだね。なんとか設置できましたね。はい、初めてなんでちょっとそこだけはに見てもらって。では本日もご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。バイバーイ。